ちは、皆さん。合同会社ミミルのハンスです。今日はですね、ホログラムを作るための、ワークフローをちょっと見せたいと思います。ちょっとハウツービデオでちょっと初めてで、ちょっと、緊張してますけれども、頑張れます。これはですね、ダヴィンチリゾーブという、ビデオを使ってですね、それからエンゲージというソーシャル VR プラットフォームに、グリーンスクリーンを使ってその、アップロードしたファイルを、見せるということで、ホログラムエフェクトみたいな感じになります。それでは早速始めましょう。これは、世界初めてですね、メタバースのゼンデラの住職が、登場します。でこの方はですね、玉龍寺という、岐阜県の、お寺の、禅寺の、お方なんですけれども、彼は、とても協力的で、今回は、メタバースに乗りますよということで、グリーンスクリーンで、撮りました。でご覧のようにこのグリーンスクリーンは、いろんな問題がありますね。影がいっぱい出てますので、まず、なるべく、まあ、いらない部分を、取らなきゃいけないんですね。で、それで、クロップというですね、トリミングをやります。まず、左側と右側の、トリミングをこういう、コントローラーで、スライドでセッティングして、で、まあ、こういう、数字になってますけども、まあ、同じ、サイズになるように数字でセッティングしました。780で、まあ、人間だから動くのでこの中でも飛び出らないように、見せられますかということで、いろいろちょっとタイムラインでチェックします。で出てないから、まあ、このままでいいでしょうと。いうことで、このサイズにしました。それはトリミングですね。同じセッティングをします。780と左と右だと、まあ、バランス取れるかなということですね。まあ、いろんな問題があるということですね。影がたくさんある。あの照明も、問題もありますので、今度は、カラーというタブに、移ります。まあ、この中でですね、3D という、ツールを使います。そのアイコンをクリックすると 3D で書くんですね。だんだんとですね、マスクができるということで、まあ、これは非常にラフで描いてもいいですね。少しずつあの影があるところだけを狙ってですね、このツールで描いていくと。今度は、このノードというところですね。ここに、右クリックで、ですね、右クリックでクリックして、だけどこんな感じにはちょっとおかしいですよね。逆になってるんです。マスクしたいところは真っ黒ですから、そうです、そこのボタンをクリックすると、逆にセレクションが逆になりましてですね、でちゃんとマスクができましたと。でちょっとズームインをすると、まあ、やっぱり見るとですね、まだまだ、肩のところとかは後ろの、グリーンスクリーンが残ってるんだと。そうすると、ディスピルというツールを使ってですね、ビルという、まあ、漏れてるところを、だんだんと、取ると。だんだんと、
ほとんど目もマックスしたんですけども、まあだいぶ取れたと。完璧ではないですけど、なんとか取れました。もう一回チェックしましょう。まだまだですね。ちょっとこの肩のところとかは、残ってます。頭は幸いに髪の毛はないというのはやりやすい、モデルですね。下の方はまあまあできてるんですね。OK。で、これはあのマウスウィールをですね、右の、真ん中のマウスウィールを、押しながら、その、画像を上にしたり小さくして、下にしたり、動かしたりできるんです。で、まあ、クリーンバックというのもよく使われている、この場合は使われますけれども、見てみると、これはまあ、ちょっとやりすぎですね。こんな感じだと、もうはっきりしなくなったんですね。左ですか。左の耳が聞いてしまったし、ちょっと戻ってみます。まあ、この、スライダーをですね、いろいろ、ほら、クリアホワイトだと逆に、増えてしまったんですね、縁が。だからこれは、ね、すべてこのスライダーを、いろいろいじってですね、やると、残った分はうまく取れます。結局こちらの方が、この場合は、インアウトレーションというやつはですね、まあまあ綺麗に取れそうですね。ただちょっとギザギザが出てるんですね。で、もうちょっととこの柔らかくソフトにすればどうかなと、まあ、だんだんと綺麗なマスクにできたんですね。で、これはビデオですからね、すごいことはですね、このマスクが人間が動いてもですね、ちゃんとこのままでマスクが残るから、動いてもですね、マスクはこうの効果が出るんです。マスクのエフェクトが、ちゃんとできますので、で今度は、エディットタブに戻ったらですね、これだけ綺麗に、住職がマスキングになってます。そうするとですね、このジェネレーターのタブの中でですね、カラーのチャンネルを作ります。私たちの狙いはですね、ちょっと普通の、グリーンスクリーンのやり方と違ってですね、つまりよろしくない、グリーンスクリーンをきれいなグリーンスクリーンにするという狙いです。それはなぜかというと、この先は、メタバースにアップするとですね、グリーンスクリーンのーツールがあるんです。で、その中でそのグリーンスクリーンが必要になりますので、グリーンスクリーンも作るんです。作り直すということですね。トラックに、この、カラー、のトラックを作ってですね、でクリックして、で、ジェネレーターのタブに行ってですね、カラーを、選ぶ。まあ大体こんな感じの、グリーンが
いいです。実はもうエンゲージでどんな色でも、セッティングできますけども、今回は、住職の服とかは、グリーンはないので、このグリーンにしました。かなりいいグリーンスクリーンのマスクができてしまいました。いかがでしょうか。まあ、あっという間にですね、こういうふうに、マスキング、グリーンスクリーンの、マスクを作ってですね、で今度はそれを書き出したら、オンラインでエンゲージで、グリーンスクリーンツールを使ってですね、ホログラムエフェクトを作ります。